12月11日金曜日曇り。改めて奥田のデジカメを見てみました。上履きを加えた僕の姿が何枚も映ってます。普通の人が見たら気持ち悪くてすぐスイッチを切っちゃうだろうなと思いました。おそらく杉崎先生もそうしたと思います。同じ男としても僕の性癖は理解できないかもしれません。デジカメの画像を全部見たのは奥田以外で僕だけでしょう。きっとそうです。だから僕はあれを見つけられたんです。